細長いかわいいはぎれをつなぎ合わせて綿を詰める。自立するかわいい小物入れができるかな？もうすぐ長女のお誕生日だ。何か作ってプレゼントしたいな。最近ネイルやお化粧に興味を示している長女。ネイルやお化粧品を入れるポーチみたいなのを作ろうかな。こんな四角い形も可愛いかな。まだ家で遊ぶ程度のネイルやお化粧だから持ち歩く需要はないから、しっかり立って小物入れみたいな、そういうのでもいいかもしれないね。こんな形で自立させるには、この間作ったパウキルトみたいにパッチワークして綿を入れたら結構しっかり立つかもしれないね。硬い芯を使うよりほわほわして触り心地も良さそうだし。パッチワークで側面を作って、この中に綿を入れてみようかな。ところで今家にファスナーの在庫はどれだけあるんだっけ？なんとか長めのがあったね。よし、どの色を使うかはできてきて様子を見て決めよう。服を作った時のはぎれと、この間日本で買ったかわいい柄のはぎれも今回は使って、長女のお誕生日プレゼントだからとびきり可愛くしてあげたいな。今回は全体の型紙をあらかじめ作る前に側面をまず作って大きさを見てから型紙も作っていこう。つなぎ合わせる側面の生地の大きさはこれくらいかな？いや、もう少し太くしよう。あんまり細いと綿を入れるのが大変そうだ。早速側面の生地を切ろう。
側面をパッチワークしていこう。さっき切った生地をひたすら中表に合わせて縫い合わせよう。側面の表のパッチワークができた。裏布も用意しよう。余ってる端切れを使おう。横幅は足りないから継ぎはぎしよう。柄は合ってないけど裏だからいっか。この裏布と表布を外表に合わせて下側を縫い合わせていこう。綿を入れるから少しタックを寄せて縫っていこう。こんな感じで下が縫えたら、タックを入れた後の長さを計算するのが面倒で長めに取ってた裏布の余計な部分をカット。パッチワークの縫い目にステッチを入れていこう。端も縫い合わせて、側面ができたからそこの型紙を作ろう。まん丸じゃなくってこういう楕円形にしたいな。だいたいこんな感じかな。縫い代をつけて、底の裏布と表布をカットしよう。そこはキルトを挟もう。
少し薄めのキルトだから2枚挟もう。キルトミシンをかけていこう。表布を中表に合わせて脇を縫おう。縫い代をバイアステープで包もう。このバイアステープは次女の服を縫った後の端切れで作ったもので、前にバイアステープにした残りだ。縫い代を5ミリくらいにカット。縫い代を包むようにして、こちら側を縫おう。側面と底を中表にして縫い合わせよう。縫い代を5ミリくらいに切り揃えよう。底の縫い代もバイアステープで包もう。カーブは切り込みを入れよう。そしたらまた包むようにしてテープを反対側も縫い付けよう。表と底がつながったから、ここに綿を詰めていこう。今日は蓋を作っていこう。蓋も細長い端切れをパッチワークしていこう。
片裏布と表布を外表に合わせて、その間にキルトを2枚挟んでキルトミシンをかけていこう。持ち手を作ろう。こう折って両端を縫おう。余計な縫い代をカットして表に返そう。さっきのキルトの端切れを使って持ち手より一回り小さく切って中に挟んで端を縫おう。もう一本こちらもステッチを入れよう。持ち手を蓋につけよう。あとは蓋と本体をバイアステープで包むんだけど、このバイアステープが可愛いとパッチワークの仕上がりもぐーんと可愛くなるから、可愛い布でバイアステープを作りたいな。この生地が可愛くて使いたいけど、これじゃ足りなさそう。バイアステープもパッチワークして作っても可愛いかもね。継ぎはぎしながらバイアステープを作っていこう。ふう、甘いものを食べて休憩しよう。甘いものを。
綿の縁をバイアステープで包もう。本体にテープをつける前に綿が出てこないように仮縫いしよう。バイアステープをつけていこう。ファスナーの端を包むタブを作ろう。こんな感じで筒のようなタブをファスナーを輪にして端にはめて、ここを縫おう。ファスナーを蓋と本体に手で縫い付けよう。完成です。とっても可愛くできました。綿が入っているからしっかり立ってる。中を開けてみるとこんな感じ。